つるってこ、あー、これ、これ、よいしょ。あー、もうちょいやん。あ、いけるんちゃう、これ。あーい！皆さん、こんばんは。女流棋士の香川真央です。本日なんですけれども、フォールガイズという、もう今めちゃくちゃ流行ってるゲームがあるので、そちらを、遊んでいきたいと思います。じゃあ、ちょっと早速、やっていきましょう。このゲームは、まあ、簡単に言うと60人で遊べるパーティーゲームで1位を競うんですけれども、まあ、いろいろな障害物がある中で1位を競います。でも60人もいるから結構こうわちゃわちゃ感というか、なんかシンプルなんだけどなかなかこう一筋縄にいかないっていうところがなんか遊び応えがあるゲームみたいですね。今収録してるのめちゃくちゃ実は朝なんですけれどもまこんな朝からみんな遊んでるっていうことで、まあ、いかに人気のゲームかっていうのがわかるかと思います。ぐるぐるファイト、邪魔なものを避けてゴールまでたどり着け、遊び方以上ということで単純明快。いやちょっと朝から大丈夫かな、めっちゃ目回る気がするんですけど、ちょっと頑張ってやっていきたいと思います。お、前だ、やった。じゃあちょっと早速やっていきたいと思います。よろしくお願いします。1位を目指して頑張ります。なんか予選と本戦みたいな感じでこう分かれてるんですよ。だからまずは痛いその本戦入りをかけた戦いをね頑張りたいと思います。痛いよいしょ。あ、こういうのはね、あー、危ない、あー、待ってお願い、あー、危ない。ちょっと待って、まだ生きてる、まだ遊べる。うわー、だいぶ遅れを取ったけど生きてる、危ない。うわー、よいしょ。あれ、これどうやるんだっけ。 L2 か R2 か。あー、待って、ここの単純なこのリズムに噛み合わないで。ちょっと待って、今、うわー、まだゴールしてる人いないよね。あー、でもちょっともう際どいなこれ。あー、許して。うー、よし。あ、やばい、もうゴールしてる人が現れてしまった。せーの、よいしょ。あ、で、これで、あの大車輪のあるところを目指します。ほいしょ、ほいさ。あー、目の前で落ちている人につられて落ちていく。やめてくれそういうの。あ、待って、なんで今つるってこ、あー、おれ、よいしょ。あー、もうちょいやん。あ、いけるんちゃうこれ。あーい、いけるんちゃうっていうのが完全に、あー、待って、今完全に目の前にいる同じオブジェがね、同じアバターすごいやつ、同じ私だと思った。にゃー、いや、いけるんちゃう。でも、あー、いけない、ギリジャンしないといけなかった。え、あー、待って、危ない、あと10人40人先着なんですよねあー、これ厳しい。もうお顔を登っているのがだってもう見えるもんね。あー、惜しかったよ、目の前だったのにまあこんな感じですね、ほんとに。お分かりいただけたでしょうか。ちょっと朝からこんな叫んで大丈夫かな私はい、それでは次の対局じゃないな、なんて言えばいいんだろう、試合やっていきたいと思います。ちょっと待って、テレビの電源落ちたんだけど、ちょっと待って、テレビオフタイマーになっちゃった。危ない、ステージどこ。ぐるぐるファイトでびっくりした結構寝落ちとかするからオフタイマーつけてるんだけどびっくりしたよ危ない。ギリギリ復活することができたのでやっていきたいと思います。あー、待って、危ない。あ、さ、あ、ちょっと、あー、ちょっと普通に、おーおーおー、すごい。あ、これさ、あれなんだね、この、あー、危ない。え、何か今謎の力に押し戻された。謎の力のおかげで復活することができました。よいしょ、よいしょ。さっきと同じステージだったね。痛いよー、さっきと同じステージとさっきと同じミス。ちょっと待って、無限にちょっと待って、あー、無限にプロペラに弾き飛ばされるマンになってるよ。あー、あ、待って、
もうなんかそれそのノリで飛び越えてった方が早いんじゃないかレベルの。あ、待って、あどうなってるの。よいしょよいしょよいしょ、あ、いた、あ、あちょっと待って、あなんか微妙に、あ、ちょっともう絶対もうゴールしてる人おるやん。痛い、あ、ちょっと置いてかないで。あ、でもなんか私子供の時遠足はだいたいこのポジショニングだったわ。なんかちょっとこうさ、戦闘集団から離れたところでこう、なんて言えばいいのかないるじゃないですか、ああいうタイプでした。これこういくとどうなるの。あえ、ここどこ、あ、こっちか。いやもう絶対無理だよ。なんだろうこれ、ショートカットできたのかな。あー、みんなこうやってショートカットとかしてるのかーもうダメだ、あーダメだー。じゃあさすがに悔しいな。もう一回やります。さあ、次のステージはドアダッシュ。ドアを突き破ってゴールまでたどり着け。偽物のドアも紛れ込んでるぞ。あーっと、これは当たりのドアをこう引いていく。やっぱりね、勝負師だから勝負感をこう生かして全部当てていきたいと思います。一日の始まりにこんな適当なことを言っていいんだろうか。うわー、戦闘だから当てたい。まあ、まず大体こういうのはね、左から3番目がいいんですよ。ほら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 、来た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 。で、次は真ん中。おー、すごいじゃん。え、私来てるんじゃない。なんかこれ真ん中、あー惜しい。同じところはないと見せかけての同じを狙ったんですけれどもダメでした。ちょっとこれよいしょ、空いてる方を狙う。これはどこだ。あー、ちょっとこっちも空いてるんじゃない。ほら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 、こうやって差をつけていく。あ、左ですね、これは奥さん。よいしょ、痛い痛い痛い。あ、もみくちゃんに、もみくちゃんにしないで。あー、こっちから行くんだった、しまった。あー、痛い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 。これもうみんな、なだれ込みを決めていく。あ、え、うわー、際どい、間に合ったー、危ない。あー、なんとか最初の38人に滑り込むことができました。もう、すごい、壁に手ついて、これあれですかね、疲労困憊のポーズかな。壁ドンじゃないよね。さあ、これでなんとか次のステージに進むことができました。え、これ私初めてなんだけど、 X クランブル R2 で卵を掴もう。味方チームのゴールに卵を、あ、チーム戦かー、苦手なんだよ。え、チームのバスケ、ああ、そういうこと。私どこ、赤だ。え、ちょっと やってみようか、とりあえず。うわー、どうなってるの。ちょっと、あ、これ、あれか、あの、持ってきそうなやつとかをこう邪魔したりするのも大事ってことだよね。あ、ちょっと、すごい、これどうなってるの。あ、とりあえずこれ1個持って帰りたい。バスケットどこにあるの。あ、うわ、キーパーいるやん。え、キーパーおるやん。ちょい、待ってって。よいしょ。よいしょ。これ、私ごと落ちていいのかな。あれ私が落ちても意味ない。え、どうなってる今。黄色が強いな。黄色邪魔しとくか。黄色、あ、これこっからも取れるのか。あ、それは結構壮絶だね。それすごいな。よいしょ。その作戦でいこう。他人の、え、ちょっと待って、上がれないんだけど。よいしょ。よいしょ。あ、見えないよ。見えない。おい、あ、痛い。ちょっと待って、どうなってるの。もう、基本的にね、私、誰かと協力するっていうよりも、誰かの邪魔をしたりとか、戦っていく方が得意なんで。え、ちょっと待って、上がれなくない？え、これもしかして、盗むこと不可能？いや、違う、私が、ジャンプ能力が足りてないだっけ？痛い。どうなってるの？あ、こう、投げることもできるじゃん。これで、あ、今、青が取ってった。ナイス。よし、敵の敵は味方。あー、痛い。いや、でもまだ黄色強いな。ちょっと頑張って、この黄色のところから、こう、出せるようにしましょう。よいしょ。
れだと、あと19秒しかないじゃん。あと19秒しかない。あーなるほどね。で、この子は取られないようにこう守ってるんだ。あ、うまいな。よいしょ。あ、なんとか。あー、でもダメだ、うまい。あ、しかも赤減ってるじゃん。あ、え、オーバータイム。なんでオーバータイムしてるの。あ、なに、なに、どうなってるの。よいしょ。これ合ってる？あー、持ってかないで、持ってかないで、やだ、持ってかないで、私のもの、あなたのものは私のものなの。まあ、やだ。え、これなんで終わらないの？どういうこと、どういうこと。あ、終わる、終わった。え、クリアした？上位2チーム？どっちだろう、わかんない。ちょっと朝には厳しい形勢判断。あ、2チーム残るんだ、やったー。初めてラウンド2まで行けました。やったー、嬉しい。違うか、ラウンド3だわ次。わー、初めてのステージ。何これ、フルーツパニック。飛び回るフルーツを避けながらベルトコンベア。あー、え、これ逆走じゃん、どうやっていくの。一応あれなのかな、脚力の方が上回ってるのかしら。あ、結構前だ。え、嘘でしょ、シンプルだな。うわー、大変。うわ、フルーツが来る。あー、危ない危ない危ない。あー、嘘でしょ、そこ空いてるんかい。あ、うーわいわいわい、ちょっと待って待って待って。うわー、めっちゃシール貼ってあるところが細かい。あー、あ、どうしよう、13人しか上がれないじゃん。ちょっとこれはちょっと読みを入れていこう。あの、このいっぱい来るのを避けていく。いや、こういうのはちゃんと冷静に動きを見ていけばいけるはず。あ、ほらほらほら、結構いい感じだよ。いけるんちゃう、これ冷静になってもう突き進んでいくのが強いんじゃないですかこれ。あー、待って、でももう12人まで行っちゃってる。私がうまいってことはみんなも上手だった。厳しい、うまいな、みんな。いや、これは実力不足でしたね。あー、でも初めてのステージが見れてすごい嬉しかったです。やっぱりこう進んでいかないと遊べないステージとかもね、きっとあるんだろうな。え、ちょっと次のステージじゃあチラ見して今回終わろうかなと思います。朝から叫んですごい頭がフラフラするんだけど。やっぱりでもこういうゲームは元気が出ていいですね。ヒヤヒヤロードだって面白そう。いやー、このステージまで たどり着けるようにまたちょっと練習とかしたいなと思います。ここまでご視聴いただいてありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。どんなステージなんだろう。おお、あー、そういうことか。そんなのだって死にゲーじゃん、どうしようもないじゃん。なんかあるのかな、法則が。自分がここまでたどり着けたら頑張って考えてみたいと思います。ではでは失礼します。